ワコムシンティックコンパニオン 2DTH-W1310 という端末でございます。こちらの症状、バッテリーを交換してみて起動しないという修理でした。バッテリー交換したけど治らずで、こちらディスプレイの IC チップです。こちらを先ほどリフローの作業をしたんですけども改善しませんでしたので、新しいこの IC チップを取り付けてリボールしたいと思います。金額は3万5,000円から5万円ほどです。納期は1週間から10日間ほどになります。